暑いです。今回は換気扇つけていこうと思います。これ自体はもう先に作っちゃってて、これ作ってる映像が残ってないので残念なんですけど、構造としては、この直流のファンを、3つつなげて、そして直流のスピードコントローラー、ボリュームテープを入れてるだけ、だいたいそんなもんなんですけど、車の電源とこちらからつなぐという単純なものなんですけど、あと今回はこいつで空気は排出できるんですけど、その分どこからか吸気しないといけないんですね。それが、どこからやるのか、後部座席のドアのところにつけるんですけど、その反対側に網戸をつけてですね、そこから吸気するっていう手が通常取られるんですけど、そうすると、私もそれでやってたこともあるんですけど、こちらの扉から吸ってここから出すだけなんで、こういう流れだけになるんですね。そうするともっと後ろの方の空気は循環されないという現象が起きるので、どうしても後ろから吸気したいなというのがありまして、今回は吸気口も作ってみたいと思います。それがちゃんと動くかどうかっていうところもやってみないと分かんないんで、それをやっていきたいと思います。やっぱり冬場のことも考えると、一回全部閉めた状態で吸気できるというところがちょっと本筋かなと思いますので、それのためにやはりちょっと挑戦してみたいと思います。よろしくお願いします。はい、早速後ろから吸気する場所を探してるんですけど、この間バンパー外した時にちょうど良さそうな穴があったので、そこをちょっと調べてみようかなと思ってるんですけど、断熱材を注入したのでそれを取らないといけないかなとか思ってたんですけど、それよりも何よりもちょっと思ったよりも穴が小さいかなっていう、こんな感じですね。ということで、ここからの吸気は断念して、どこから空気を取り入れるかっていうのを考えると、以前から考えていたゲートの扉の下、ここですね。実はですね、以前から実験はしていて、ここにちょっと穴を開けてみて空気が入るかなとかはやってたんですけど、今回本格的に穴を開けていこうと思います。こんなところにですね、穴を開けて空気が入ってくるのかっていう疑問を持たれるかもしれないんですけど、バンパーとゲートの間にちょっとした隙間があるんですね。実験で少し入ってくるなっていうのは分かっていたので、今回ちょっと思い切って大きな穴を開けてみました。あとは防錆のために塗装して、網をリベットで留めているという感じですね。で、こんな感じに仕上がりました。次は室内の吸気口を開けてるところなんですけど、これは住宅用の床下換気口に使う金具で、ステンレスで開閉式ということで、使わないときは閉めることができるという
ちょっといいかなと思って、網もついてますしね。今回金網も買ったので、ついでに網戸も作っているところですね。これは換気扇と一緒なんですけど、固めの発泡スチロールでベニヤをサンドイッチして、穴を開けて成形しているという単純なものなんですけど、あと水性塗料だったら発泡スチロールですけど塗装できるということですね。では取り付けていこうと思います。基本は両面テープでひっつけますので、脱脂して位置を合わせながら留めていきます。で、ビスで補強ですね。で、これが今電源のコネクタをつけているところですね。そしてだいたいマックスでこのぐらいの音が出ますということです。はい、ここちょっとポイントですね。コネクタつけたまま扉を開けてしまうことがよくあるんですけど、そういう時でも自動的に外れると。で、作る時に気をつけないといけないのはこの隙間ですね。今ギリギリなんですけど、これをちょっとでも超えると壊れてしまいます。反対側の網戸の方も同じ要領で留めていきます。で、換気扇を使用しないときはこのようにしまえるということですね。で、最初に言っていたバンパーとゲートの隙間というのがこんな感じかなということです。で、テストをしようと思いますが、きたー、これ相当今映ってないですけど、めちゃくちゃテンション上がってます。これだわ。はい、なんとか取り付け終わりました。ありがとうございます。なんか思いのほかうまくいったので、ちょっと旅が楽しみになりました。さあ、そろそろ旅の準備をしていこうと思います。じゃあ、そういうことでまた。